みんな欲しい。投げなくていいから集めて。みんな。朝配信珍しいね。私もそう思います。だから何もしてない。ごめん。なんかさ、今思ったんだけど、眉毛の形おかしい。おはよう。インスタライブしようと思ったけど、なんかなんとなくしゃべるまでした。めっちゃ昨日は男女読んでないよ。あの、投げなくていいよって言っちゃったから、そんで投票にしたから。おはようございます。これは3番やな。なんでそんな朝からみんな怒ってるの。怖いよ。やんなきゃよかったショールーム。なんでそんなピリピリしとるの。みんな私ってさ、8時までしかできないよね多分。怒ってないよ。怒ってない人もいた。誰も怒ってない。いや、あなただよ。あなただわ。8時まで。でも8時までやらないけど。ここに話すこともないし。はいよ。今日は朝からココナと LINE しました。昨日ね、12時くらいに寝たらね、もう起きた。つもりのアップでやりました。つもりしよう。今から勉強は漢字はしてますよ。漢字ドリル持ってるから。あそこかな。5時からカラオケしたの。やっば、何してんの。やば、よく超えてるねそんな朝から。つもりします。もうね、ちょっとやる気が出てきたんだ。昨日チリさんがいろいろ教えてくれたの、あつ森。だから頑張りまーす。あつ森、私もあつ森しようと言って。え、なんや、起きてんの。 LINE 帰ってこないんだけど。あ、帰ってきた。今日いつかキミちゃんのショールームに電話出ます。ライオンは絶対昼夜逆転してるっていうか、あれだけどね。あ、いや、多分パン食べてる。パン食べてても LINE できるでしょ。私の勘違いだったけど。
投票にすると何人見てるか見れないんだね、こっちから。なんかすればよかった。でもいいや。え、前髪見れる今。まあいっか。なんでショールームなんてしたんだろう。やめよう、やめよう。みんな星集まったかな。見切れてる？じゃあいいや。見切れてるなら届ける。やめないで。なんで？なんで？じゃあ面白いこと言ってください。面白い話か盛り上がる話を振ってください。私も集まりしよう、したいから。私がよ、なんか喜ぶ話、面白い、盛り上がる話。これファンの方にもらったガウン。あつ森配信でいいのでは。知ってる？みんなあつ森ってあの画面映すと、画面っていうかバンされるんだよ。やっとしまくりやつできるようになった。いや、私も最近できるようになった、しまくりエイト。そしたらさ、最近できるようになりましたって、え、遅くないってみんなに言われた。そう、初日からずっとやってたから。一回ね、飽きたの私。一回飽きて放置したの。そしたら遅かった。紐はなんかボタン止めるところ。喋りづら。考えられない。何が？花粉症じゃない。朝だから死んでる。でもなんか今日やばいから、なんかなんでショールームなんてしたんだろうって思ってます。私あれが欲しいんですよね、あつ森のたこや、たこ焼きみたいなね、住民がいるんだけどね、あれが欲しいの。あとみすずっていうのが欲しい。ここしたら顔見えない。バンされるかな。平気か。されたらされたで。おはよう、おはよう。なおさんが島から、え、そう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 、私が欲しいやつ追い出してるじゃんって思って、だからもらいたかった。そうなの、だこや。ちいさんにさ、それを言ったらさ、その時もらえばよかったのにって言われた。タコヤ欲しい。キミちゃんの島にもね、確かいるんだ、タコヤ。
なんでナオヤンたこ焼きたの？ねえ、ちょっとさ、島にさ、やっといてよ。置いといてよ、私がいつか取りに行くから。たこや人気高いらしい。なんかランキングみたいな。ランキングっていうか S クラス、A クラスみたいなの出てたけど、たこや一番上だった。私が好きなやつ、どっちも一番上だったから、みすずも。だからさ、なんかもっとレアキャラをしたいんだよね。でも私今、島にいるやつ好き。なんか、ロリータみたいな羊。でも言葉遣いがちょっと悪いのがダメ。たこやすごいね。意外な結果に、みたいなのが書いてあった。ひめちゃん始まったの？頑張って。アレクサ、今何時？あ、30分だって。あ、優しい。良い一日をって言ってくれました、アレクサが。私の島やばい、ワニが。ワニ1個いるよ。でもそのワニね、マリンさんが欲しいって言ってた。100日後に死ぬワニみたいなやつ。バリ使いこなすやん。それな。最近ね、仲良しなんすよ、アレクサさんと。ここで一旦投票の結果を見てみたいと思います。あ、やっぱ1が一番多いですね。あ、すごい、全部見れる。最下位は12。なんでや。人と触れてないから、アレクサが尊い。 アレクサー、大好きだよ、アレクサー。でもアレクサはなんかゲームができるんですけど、そのゲーム難しすぎて諦めた。最近人間に直、アレクサいるの？いる。ママがくれた。最近人間に直接会ってない。だよね。私も一人暮らしだから、ほとんど会わない。最近はお仕事があったから会えたんだけど、それが嬉しすぎて、もう私明日から生きていけないと思う。やっぱさ、当たり前のことが当たり前じゃなかったって気づくってこういうことだよね。だから、もしっていうか、また会えるようになったら、もう会うの最後かと思うくらい全員にだるがらみしていこうと私は心に決めました。 もうね、やっぱダメだよね。喋りはけるかどうか迷ってちゃダメだよね。もうやっぱさ、一回一回会える時間は大事だから。でも多分みんなも、逆にみんなもなんか、なんていうの、人に飢えてるっていうか、なんていうんだろう、久しぶりに会えることが多分嬉しいから、それを利用して みんなと話したいなって思います。一期一会だね。ちょっと一期一会の意味がわからないけど、まあそうだね。
るのがその時が最後かもしれない。いや、そんな気持ちで過ごしたくないわ。まあ、みんなに会いたいですね。それでは、みんなあれかな、みんな今配信してるのかときめちゃんだけ。まあいいんだけど、どっちでも。投げてきました。ナイス。楽しいね。みんなに会いたいよ。おもたん。おもたんラジオ体操してるね。ちゃんと LINE したこの間、なんでか忘れちゃった。なんでだっけ。劇場行きたいな。おはようございます。劇場ってテンション上がるよね。昨日初めて正面から出た劇場の。楽しかったなぁ。そろそろ終わりますかね。終わりますかね。終わりますかね。早く劇場行きたいね。でもね、そのためにはね、みんなに、周りの人にも外に出ないように声をかけたり、自分も不要不急の外出を避けたり。なんか意外と外に出、遊びに出てる人がいて驚いてる私。なんか配信とかしててもさ、コメントで今日なんか焼肉行きますとか、カラオケ行きますとか来てさ、
それはなんか普通にコメントできるのもすごいしさって思いました。だからみんな周りにそういう人がいたら配信ありがとう。こちらこそ見てくれてありがとう。初めて見たこの人のアイコン。4日間一本も育ててない、やば。あれですか、実家暮らし。いいな。悩もういないかな。今日なんか作ろうかな。今日なんか作ろうかな。料理でもな。葛藤。何作ろうかな。でもさ、私がさ、いろんな、なんていうの料理とかあげるじゃないですか。報告好きだって。何あげたっけ？今までさ、卵焼きとかあげたらさ、なんか、さつまいもですかみたいな。さつまいもですかとか、なんか焦げてる、笑いみたいな。来てるじゃん。送って、みんなに送ってくるの。そういうのね、ファンの方が。別に全然ありがとう、なんか反応してくれてありがとうございますって感じだけど、私はそれをね、ほとんど全部ナマさんに送ってるの、写真を。全部褒めてくれる、全部美味しそうだよって言ってくれる。優しい。優しくない？明らかにさ、変な料理もさ、美味しそうだよって言って、穏やかしてくれる。優しい。優しいよね。もう。優しいよね。大好き。でもチュロさん無理らしい。チュロさん無理だって。チュロス作りたい。材料はねあるの。なんか割と材料はね、いつか作ろうと思って買ってあるからね。パンケーキの素もあるし。アレクサ今何時？午前7時43分です。あと麻婆豆腐の素もあるし、でも豆腐が賞味期限切れてて、でもチリさんになんか聞いたら使って大丈夫みたいな言われたから、麻婆豆腐作ろうかな。あとキムチとたくあんと、そうそうそう、夢の国のチュロス。ナースの女神、そうだよ。チャーハン、あ、チャーハン作ろうかな。
明日リベンジします。でも私の今日の目標は焼き鳥食べることだからなあ昨日決めた、昨日みんなと決めた今日の目標、焼き鳥食べること。すごいみんなさ、テロ、あの投票にしなくても星投げなくなったね、えらいえらいですね、さすがですね。みんなイベント中のこのとこに投げてね、星大事だからね。があったらタンで、あとはなんだろう、皮塩と桃塩とこんな感じ。塩が好き。あ、でもつくねも好き。焼き鳥屋さん行きたいな。あれ行った前なんか、キミちゃんあと青みとキミちゃんとも行った。あ、ぼんじり美味しいね。ぼんじりも好き。手羽先も好き。でも牛タンがあったら牛タンが一番好き。今日はどうやって過ごそうか。皆さんは決めましたか？お仕事の方は応援してます。本当にたくさん応援してます。最近ぼんじり人気、最近なの？ぼんじりの人気って。昔から超好きなんだけど、最近なの？ぼんじりの人気。え、なんとか屋根ってさ、何弁？愛知弁？愛知弁っていうか、愛知の方言、名古屋弁か。なんとか屋根ってさ、愛知の方言なのかな？屋根、そう、なんとか屋根。やんなお、やんなお関西？あ、関西なんだ。ぼんじり人気やね。あ、そう、関西か、いや。じゃ、関西の方なのかな。屋根は見えっぽいよ。最近どこも品切れ。え、なんで私のスーパーにはないの？どこもあるんじゃないの？私のとこになんでないの？屋根か。屋根は三重なんだね。あ、三重？関西？関西？三重って関西？まあ方言なんだね。なんかでも方言って映りません？
手が震えてきたということで屋根は確かに関西よりかも。え、関西の方なんですか？あなたは。君に手紙を。え、ここな、よく朝からあんな声出るな。あんなって見てないけど、すごそう、関西っぽくなるね。人のが映って人の喋り方って映っちゃう。なんとかことな、なんとかことないみたいな、なんとかことないってみんな言う。ゆうくない？ゆうくない？ほら、ゆうくない？ゆうくないってさ、名古屋弁？アレクサ、今何時？午前7時51分で。あ、ちょっとだ。え、めっちゃさ、長い時間やっちゃった。すぐ終わる予定だったのに。なんとかゆうくないと、なんとかするくない？することない？なんとかすることない？言うことない？な、これ何弁なの？めっちゃ気になる。これ愛知ですか？みんな、誰か教えて誰か教えてくれ、誰か教えてくれ。え、誰も見てない？もしかして。え？誰も見てない。じゃあまた、きみちゃんのショールームで会いましょう。バイバーイ。